カモンマテリアル、はい、マテリアルの塚見五郎です。マテリアルのあゆみです。カメデフラです。よろしくお願いします。はい、この番組はさまざまな才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェマテリアル谷町の可能性を追求するために配信している番組でございます。はい、はい、ということでですね、11月入りましたよ。はい、あと2ヶ月ですあと2ヶ月です。あと4回かな、うん、4回かな、はい、早やって言いたくない、もう終わるで ね、あの令和5年終わりますが、はい、はい、そんな、11月4日はどんな日なんでしょうか。はい、こんな日です、うん、本日はかき揚げの日かき揚げ、うんうん、うどんとかに乗ってね、はいはいはい、うどんなどの麺類の上に乗せて食べることが多いことから、はい、うん、カレンダーで11月11日が麺の日なんですね、はい、うん、その上11月4日を、はい、かき揚げの人やってるそうです。絶対動けへんからね、ここ。そうですね、はい、11月11日は、の上は4日、はい、かき揚げの日となってます、はい、サクサクとした食感が、うん、野菜などの具材の美味しさで人気のかき揚げ、多くの人に食べてもらうことが目的で制定されております、うん、かき揚げってさ、いろんなかき揚げあるやん、うん、何かき揚げ好き？エビ。あエビな。野菜でも美味しいですよね。野菜もで、で野菜って言ってもさ、いろんなのあるやん、うん、あのだから例えば玉ねぎとあのお芋さんとかさ、で、あとあの何あの人参とかな、うん、全部火通したら甘なるやつばっかりや、うんうん、ああいうやつ美味しいよね。美味しい、ね、うん、でそこにちょっとあの菊菜とかそういうのがこうちょっとね、うん、あの一緒に混ざって青みが入ってるみたいなのが美味しいですよね、うん、はい、食べたなってきたな、うん、はい、はい、そしてもう一つ、うん、いい推しの日、うん、いい推し、いい推し、うん、いい推しね、うん、語呂合わせから来てまして、うんうん、アイドルやアニメが好きな人たちが一番好き、一番応援してるって推しについて語り合う日となってます、うん、はい、なるほど、うん、誰推しですか。推し、うん、誰推しやろ。誰推しですか、うん、私、はい、自分推し。何や何やそれ、もうそれオチやないか。オチ、オチ最初に入れとるやん。オチ言っちゃった。もう大阪部さんは？アイドル？いや何でもいいけど。あ、何推し？うん。今推してるのは何ですか？今推してるのは、はい、うん、ないっすね。ないんや。ないんや。なんかパッと出てこへん。出てこないっすね。お、そう。よく考えたら、うん、スヌーピーが好きでやったりとか。ああ、そうね。キャラクターだったらスヌーピーが好きとかある。あるよね。あるよね。なんだろう。なんかパッと出てこないですね。本当？何が何推しですか？俺もずっと推してるのは坂本龍馬ですよ。あ、ですね。推し面です。はい。推し面です。はい。あの幕末のメンバーの中の推し面、はい。坂本龍馬ですね。はい、はい、それぐらいかな。はい、はい、まああの、ね、あとはね、あのまあ高石あかりちゃんとかもね、あ、ね、あのいいですし、あの私あの個人的にはあの吉岡里帆さんが、もう昔からの推しでございますけど、はいはいはい、ね、いろいろありますよ、いろんなね、はい、推しがあります、あります、うん、はい、はい、いろんなジャンルで推しを皆さん見つけてみましょう、うん、はい、という人になってます、はい、はい、以上です、はい、ありがとうございました。はい、それでは今日の、このプレゼンありかなしかなんですが、はい、はい、今日はですね映画道で拾った女、なんでそれ、はい、という作品の今岡慎二監督にインタビューをさせていただきました。はい、はい、あのついにですね、この番組で初めてかな多分ね、R15 指定です。うん、はい、セックスシーンあります。はい、はい、佐々木ここねちゃんっていうね、あの、まあ、最近いろんな作品でも、出てこられてますけども、うん、はい、方が、主演をやっておりまして、もうなんかすごい今岡慎二監督にも聞きましたけど、現場でもものすごい男前やったらしいですね。うん、もうあのすごいサバサバした感じ、ああもう何だよあれっすよみたいな感じで、いつでも脱ぎますみたいなぐらいの勢いですごい頑張ってあったらしいですね。はい、まあまあまあそういうシーンもあるんですけど、メインはまあ人間物語というかね、うん、そういうところにあるんですが、はい、どういう作品なのかはちょっとね、言葉で説明するのもあれなので、まあ予告編と、インタビューを見ていただきたいと思います。はい、はい、それでは、コマプレゼンありかなしかスタート。
ってよ。いやどこ行ってたんだよ、探したぞ。ごめんなさい。バイトしないか。1日5000円出す。このトラックに一緒に乗ってくれるだけでいい。君はなんでホームレスなんかやってんの。本当に仕事を手伝うか。いいよ。これ拾ったんだ3日前。そのお金あれば人生変えられるんじゃない。もう絶対変なことしないから。いろいろ思い出してお前も辛いだろ。どういう関係。夫婦には見えないけど。道で拾った。7秒だけこうしてるだけで。はい、それでは今日はですね、映画道で拾った女の今岡慎二監督にインタビューさせていただきます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今岡慎二です。はい、まずはですね、この作品がどういう作品なのか監督から簡単にご説明をお願いいたします。あるトラック の運転手がですね、ホームレスの女を見つけてですね、まあ、助けてと言ったらあれなんですけど、一緒に旅することになるんですが、最初の目的はやっぱりこの女とやりたいみたいなことなんですけども、いざやろうとしたところでふっと思うんですね。ホームレスにはもしかしたら何か病気とかあったらあれかなと思って調べてみると、やっぱり病気持ってたみたいな感じで、なかなかこの女とやれません。で、彼女と2人荷物を運んで東京から、まあ、沼津浜松と行ったり、そしてまた東京へと帰って行ったりというような、あのロードムービーになっております。はい、まさに本当に行ったり来たりをしながら聞こうもっていう感じなんですけども、ちなみにすいません、いきなりなんですけど、監督、はい、堺出身なんですよね。はい、そうです、堺出身です、ね、そうそうそう、はい、でさっきも言ってたんですけど、僕も実は堺には縁がありまして、はい、桃山学院大学出身なので、はい、で監督も実は桃山学院高校。そうです、高校です、ね、はい、男子校ですよね。はい、男子校です、よう知ってます ね、はい、で高島さんの後輩になるというそうですけ、ね、ど、はい、すごい ピンクつながりですね。そうそうそう、ピンク大学でピン大って僕ら言われてたし、ね、僕らはピン校ですよ。ピン校ですよね。はい、まあ、そして出身もピンク映画ということで、いろんなピンクがつながってる。はい、そうです、はい、という感じではあるんですけども、はい、で、はい、そのですね、この作品なんですけど、まず必ず聞いてるのが、これどういう経緯でこの作品作られたのかなっていうのをまずお聞きしたいなと思うんですけども。はい、まあ、一応エロス作品なんで、エロが売りなんですけども、はいはい、まあ、非常に R15 でしたっけ。 R15 になんとかしてるんですけど、はいはい、まあ、一応お客さんには、まあ、そういうのを楽しんでもらえるようにっていうのがまず最初の目的なんですけども、うん、はい、あとはちょっと予算が非常に制作費が安くってですね、はいはい、なんとかうまく安くやる方法ないかなって、まあ、いろいろ考えたら、やっぱりロードムービーが、うん、まあ、制作費がちょっと抑えられると、はい、あちこち行って外でね、いろいろお芝居が展開するという、はい、マンションセットとか借りなくて済むっていう部分が、はいはい、一つあって、うん、じゃあまあロードムービーにしようと、トラックの運転手を主人公にしてみたいな話は、まあ映画的にちょっと面白くなるかなとは思ってたんですけど、実際のその女性とどういうふうに、出会ってどういう話にするかみたいなを、まあ、考えた時に、まあそのプロデューサーとかと打ち合わせしてる時に出てきたのが、ある方が書いたブログがあって、そのサラリーマンかなんかの方なんですけど、はい、ある時に見かけたホームレスの女性の方がいて、はい、ある人のブログの記事があったんですね。あ、これはもしかして使えるんじゃないかと思って、まあ、そのホームレスの女を拾って
そしてロードムービーとこう組み合わせて、はいはい、ちょっとストーリーができないかなと思ったのが本当に最初の、はい、ネタっていうかストーリーの、はい、まあ、はい、骨格ですね。骨格ですよね。それが始まりです。はい、はい、もうまさにその感じなんですけども、作品自体ですね。はい、でも、はい、性病が分かるっていうのが脚本的に言うといい枷がついてて、ああそうですね。だからもうその間は絶対できないわけですから、まあ、そうですね、うん、その間にどういう人間関係を構築していくかっていうところがまあ一つの見ものになるというか、はい、でまさにこの作品は そこが見もので、あのロードムービーの面白さがすごい出てる作品だなっていうふうには思ったんですけども、はいはいはい、ロードムービーって一緒にいる間にだんだんにこうお互いのなんか問題点とかバックグラウンドが分かっていくじゃないですか、うんうん、はい、それであとはその場所場所でいろんな人に出会うじゃないですか。そうなんですよね、はい、事件に出会ったり人に出会ったりとかして、うんうん、まあなんかそういうところはなんか面白いところだと思うんですけども、はいはい、まあ、あの僕が一番面白いなと思ったのはやっぱりこの作品って安心して見れる作品なんですよね。いろんなイベントが起こるんですけど、まあ変な話なんか借金取りが来てなんか叩いてるみたいなのがあったりとか、うん、なんか割と最近の、はい、例えば事件的なことで言うとそれってもうほとんどなんか殺傷事件になっちゃうようなイベントって起こってるのに、案外そういうやつらが反撃されて腰砕けになって逃げていっちゃったりとか、案外安全なんですよね。そんなにあのバイオレンスではないというか、はいはいはい、うん、だから最後まで割とその安心して見てられる作品だなってすごく思ったんですよね。で、うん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 、最近の作品って割とほらもうなんかリアルに近づけようと しすぎてなんかもうついついなんか 血まみれになっちゃったりとか、すんごいあの作品が多いと思うんですけど、そういうのに 対してのすごい対比してるなっていう気がして、いやだからあの映画の面白みというかそういう生々しい、うん、あの暴力描写とか、うんうん、やっぱり必要な部分もあるし、まあ、ある種の社会問題とかを扱うとか、うん、まあ、なんかそういうやり口もあると思うんですけど、はい、まあ、僕とかがまあ今回やろうと思ったのはやっぱり、まあ、エロ作品なんで、そしてまあそんなに予算もない中で何をやればいいのかっていうと、うん、やっぱり僕人と人がなんか出会ってでちょっとだけ面白かったなとか、うん、本当にちっちゃな問題ですね、はい、まあ、はい、人から見ればどうでもいいような話かもしれないけど、うん、当事者だったり、まあ、例えば僕だったりとかは、うん、なんかそういうちっちゃな問題も意外とこの先生きていくのには重要かなみたいな部分もあって、うんうん、まあ、そういう映画もあってもいいかなと思って、はいはい、それでまあ今回はやっぱり本当に、まあ、言ったらもう本当、ね、どうしようもないホームレスとやりたいから拾って結局できねえみたいな最低の男だなこいつみたいな、まあなんかそんなね、はい、のはあると思うんですけどね、はい、いや僕だからこの主人公が すごい僕は、はい、あの愛すべき人やなと思っていて、なんかともするとこう、はいはいはい、聖人君子を常に求められちゃう世の中で物語の中で出てきますけど、まあ、奥さんとの、まあ、ちょっとあってですね、まあ、そういうこともあるけれども、はいはい、とりあえずなんとか誰かとやろうとするっていう、うん、自然な欲求だと思うんですよね。それをそうですね、あの隠さずに生きて失敗したりしてるところが僕はなんかすごい愛すべき人物だなと思って、いやだけど本当にやばいですよ。僕も本当中2ぐらいから、はい、14歳から今58ぐらいなんですけど、はい、もう毎日やりたいですよ。なんかあの街行く女の人見たら、はい、もう、はい、あのあいつとやりてみたいなのは、はいはい、もちろんアクションはしないですけど、もちろんもちろんもちろん、はい、なんかやっぱり俺おかしいのかなってちょっと思ったりした時期もあったんですけど、はい、まあ相当エストロゲンがなんか充満してる、いや、うん、なんかやっぱ俺おかしいのかなと思うんですけど、いやでもなんかそれは僕はまあもうこの辺使う使わへんはあれなんですけど、世の中的になんかちょっと抑圧しすぎてるところは逆に言えばありますよね。ああそうか、うん、いや、だから抑圧されてるから余計に反発するところがある、うん、ある部分もあるんじゃないかなと思いますけどね。そうですね。なんかうちにこもるというか、陰に。そうですね。何にも悪いことはしないつもりなんですけど、うん、するなするなって言われると、本当に窮屈、そうそう、窮屈ですよね、うんうん。いいよって言われてやらないみたいな、うん、なんかやっぱ自由
な空気っていうのは必要だと思いますよね、世の中に。まあ、それがまあ、だから僕ら作ってる映画の役割じゃないかなと思うんですよね。なあ、まあそうですよね。うん、だから映画の中ぐらいは、その安心して楽しめる世界があっていいじゃないかっていうのは。そうですね。はい、そうですよね。ということで、そろそろお時間になりましたので、最後にですね、監督から見てらっしゃる方に一言お願いいたします。はい。まあ、本当にこんなトラックドライバーがホームレスを拾ってあちこち行くみたいな、大して何も本当に大きなあの事件とか、本当にあの社会問題をどうこうしよう、何かを訴えたいみたいなのは本当に大してないんですけど、その中でも誰かと出会ったり別れたり、まあ、なんかちょっとしたその1週間ぐらいの間の出来事が後で振り返ると、結構あれ面白かったなってふっとなんか笑えてきちゃったり、まあ悲惨な状況、大変な状況みたいなのがストレートにそう考えると大変なんだけど、まあ、なんかちょっとそう距離感持って思えるような、感じを、まあ、その登場人物たちも最終的には持っていくと思っていて、まあ、それがやっぱ見ていて、あのちょっとホッとするとか、ちょっと見ててクスッと笑えるとか、何かしらこういいもん見たなっていう余韻が少しでもあの見てくれる人に残れば、僕は本当嬉しいと思います。まあ、よろしくお願いします。はい、はい、そうですね。まあ、僕はあの川上奈々美ちゃんが出てたっていうのが、まあ、ちょっと嬉しかったっていうのは一つだけ先に最後に伝えておいて今日のですね、映画道で拾った女、はい、今ご新作のインタビューこれで終わらせていただきたいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。いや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 、なかなか楽しい感じでしょ、うん、あのストレートにいろんなことを言っていただいてたんで、はい、まあちょっとね、なんでしょう、使いにくいところもたくさんあるんですが、まあ楽しいお話をさせていただきましたという感じなんですけども、はい、ロードムービーの良さがすごい詰まってる作品じゃないかなと思うんですよ。最近の作品って、まあ、このインタビューの中でも僕ちょっと言ってましたけど、なんかリアルにリアルにって作ろうとしすぎて、なんかあの見てる方がもうなんか痛って思うようなのが多いじゃないですか、うん、でなんかちょっとバイオレンスシーンが出てきたらもうなんかやりすぎるぐらいバンバンやっちゃうみたいなところもあるんですけど、あのこの作品に至ってはもうね、あのなんか借金取るからうらーってなんか棒持ってうわーって来てんねんけど、あのかと思ったら女の人が何してんだこらえてバーンって痛い痛いとかって言いながらすぐに出ていくみたいなそんな感じなんですよね。だからなんか全然安心なんですよ。割と安全な感じで誰も怪我してないなこれみたいな感じなんで、こうほのぼのとしながら、主人公が常に誰かとやりたいと思ってあのいろんな行動を起こすってところがまた面白いみたいな、そういう作品になってますね。はい、だからまあ何やろ、息抜きとして、うん、なんかあのわちょっと最近息詰まってるわとかっていう時にこの作品見ると、ほってこう肩の力が抜けるというか、なんかそんな作品になってるような気はしますね。はいはい。まあ、ただあの R15 指定であのちゃんとセックスシーン描かれてますんで、はい、そこだけはあの、前提にして、はい、予告編でもちらっとね、うん、あの出ていましたけれども、はい、そういう感じの作品になっておりますので、ぜひ見ていただきたいなということでございます。はいはい、これが11日から11月12日より、シアターセブンで順次、元町映画館にての公開になります。はいはい、で11月11日と12日は、なんとですね、監督と、主演の佐々木心音ちゃんが舞台挨拶に来られる予定ですので、11日がね、俺プロレス行かなあかんねんか天竜プロジェクト見に行かなあかんので、うん、残念ながら11日は多分行けないんですけど、12日にはなんとか顔出しに行きたいなというふうには思ってますので、よかったら皆さん11日12日、監督の顔とお話を聞きに、心音ちゃんに会いに行っていただければなと思っております。はい、ということで、マルカバスカ、女の人に言ってもらった方がいいよ、ね、なんかね。はい、わかりました。はい、まあ、エロをね、撮りたいということで撮ってらっしゃる監督の話なんですが、どんな感じなんでしょうか。このプレゼン、ありかなしか判定。はい、はい、どうでも見て、なんか、インタビューとか。あ、でも本当にね、監督がすごく明るい、うん、もう、うん、
ね、気さくな方で、そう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 、はいはい、はい、もう大阪の堺のおっちゃんですけど、うん、初めの方はなんか標準語で喋ってはったけど、うん、そうそう、もう途中からもう完全にもうその辺はもう俺のマジックというかあれなんですけどね、はい、うん、とりあえずもうとにかくあの気持ちを柔らかくしてから喋りたいはい、頑張ってますね、はい、うん、映像もなんか綺麗そうでしたね、あ、そうですね、はい、はい、はい、素敵な感じがしました、うん、はい、うん、はい、ぜひ、11月11日からシアターセブンになっておりますので、ぜひご覧いただきたいと思います。はい、ということで、道で拾った女今岡慎二監督のインタビューでございました。ありがとうございました。はい、続いてあゆみ、はい、あゆみさんの情報です、はい、本日ですね、カゴの中の絆、うん、ゾバド上映しておりますので、ぜひぜひ皆様お越しくださいませ。はい、めっちゃ可愛いっすよ。はい、可愛いです。さすがアイドルです。はい、うん、はい、感じなので、はい、ぜひぜひお越しくださいませ。はい、はい、そして、ちょっと空きますが、うん、まだね、その間にも上映があったりとかするので、はい、ホームページの方確認していただければなと思います。はい、決まっているので12月ですね。12月が13から17日がファーストミッション、はい、こちら上映させていただきます。うん、アクションムービーです、はい。大切なものを守るため、最強軍団をぶっ飛ばせ、うん、ヒーローはすぐそばにって、はい、ね、こんな感じの、はい、ご視聴しておりますので、はい、ぜひぜひ皆様お越しくださいませ。はい、ファーストミッションは料金1500円プラスワンオーダー制となっておりますので、はい、そして、12月の20日から25日の6日間ですね、クリスマスまでは西北書館の上映となっております。ピアノをね、物語が進んでいきますので、うん、ぜひぜひ皆様、お越しくださいませ、うん、こちらも料金1500円プラスワンオーダー制となっております。はい、ぜひぜひクリスマスが、ね、はい、欲しいなと思いますので、まあ、音楽映画ですからね、はい、いいです、はい、ちょっとね、あの恋愛もあったりとか、うんうん、はい、ぜひ感情移入しに来てください。よろしくお願いいたします。はい、はい、また随時、上映とかね決まりましたら、はい、ホームページに載せておりますので、うん、ご確認ください。よろしくお願いいたします。はい、以上です。はい、はい、じゃあ、今日もサクッといきますか。はい、今日のグッチョイ。はい、今日のグッチョイはじゃじゃん、じゃじゃん、はい、ドラゴン映画祭です。またかよって顔されてると思うんですけど、いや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 、何をおっしゃるんですか。 いっぱいあるんですよ。そうなんですよ、話したいことが、話したいこといっぱいあるんですよ、はい、で、今日はね、どういう切り口で話をするかというとですね、うん、なんとこの22作品の中で、はい、ね、このマテリアルですでに上映したとか、はい、その監督さんの作品を上映したとか、うん、そういう作品がいっぱいあるんですよ。いっぱいあるんです。ね、いっぱいあります。はい、だからそれをちょっと今日はね、マテリアル的、映画紹介みたいな感じで ね、はい、紹介したいなということですね。はい、はいはい、まずはカバですね。そうですね。カバは1年間やってましたからね。はい、上映させていただいております。はい。おりましたですね。はい、もう21月4日ですからね。はい。はい。はい、カバやっておりました。そう、もうカバーもね、うん、たくさん来られて、来ていただきましたけど、はい、はい、そしてライフワークオブアキラ黒沢、そうなんですよ、これもやっておりまして、監督にもこちらね、はい、マテリアル来てもらって、はい、アフタートークもしてもらって、はい、そうです、はい、交流がございます。はい、ぜひドキュメンタリー映画、黒沢アキラのドキュメンタリー映画をね、はい、ぜひ何で見てください。ね、黒沢明がランの時にどんな演出してたかってね、そう、裏側が見れますからね。はい。ね、はい。見てない方はぜひ見てください。はい、そして絆を押した無限の一歩。はい、来ました。はい、これももう何回もね、上演しておりますけど。そうです。イベントとか他のね、うん、そのコラボのイベントとかもやったりとか、アフタートークは必ず毎回、はいはいはいね、していただいたりもするので、はいはい、まあ、不登校とか、うん、発達障害についてとかっていうので、はい、少し講義とか、はい、ね、というお話も交えてっていう、はい、大学の先生ともね、来て話していただいたりもしてました。うん、はい、はい、そして、うん、愛のくだらない、まあ、やってないんですけど、はい、野本梢監督特集っていうのを、はいはい、マテリアルで定期的にやってたりとかするので、はい、ね、まあ、愛のくだらないも、マテリアルでまた上映したいなと思ってますので、うん、そうですね、はい、決まり次第またお知らせいたします。これ結構ね、僕ね、好きな作品です。はい、うん、はい、そして大橋貴之監督、うん、遠い雷鳴は
ここで書けるんですけど、うん、まだ遠い雷鳴はここではやってないんです。でも大橋貴之監督の作品は何本か上映させていただいております。はいはい、そして、ね、こちらにも来てもらってお話しさせてもらったりとかしてますので、うん、ぜひおすすめでございます。はい。はい。大きな気になります。もちろんやっております。ね、あのカムイ映画祭りの中でもやりましたけれども、はいはい、あのジョイントで、ね、他の作品と一緒にやったりさせていただきました。はい。はい。はい、そして、うん、雲旅。うん。スモホンジ高志監督、雲旅です。はい。はい、雲旅ももちろんやってて、はい、スモホンジ高志監督 の、はい、あのライブもこちらでやってたりとかするので、はい、谷町ゴールデンアワーとかね。はい。はい、はい、そして一つぼっち、この一つぼっちも上映しました、うん、主演の平山琴葉さんの、はい、セレクションとかも、はい、やってたりとかするので、そうなんですよね、はい、そして、うん、さようなら、さようならです、山村ゆみ監督のさようならですね、はい、うん、はい、おぱんぽん登場者ね、の、はい、もうここキャスト来てね、全員来てくれはったんですよ、ね、全員ずらっと並んでもらって、はい、はい、はい、非常に豪華な、豪華でした、はい、さようならも舞台、もともと舞台のものなんですよね、はい、まあ、舞台と同じ配役で、ね、はい、はい、やられてたので、うん、すっごい面白いです、うん、はい、はい、ですので、はい、以上かな、はい、マテリアルで来てもらったりそうですね、はい、はい、はい、こんな感じでございます、はい、何作やったこれだ、1,2,3 でしょ、うん、で、4,5,6,78,9 おー、はいはい、20人、まあ、約半分ぐらいはマテリアルで、まあ、すでにかかったり、その監督の作品をかけたりとかいう形ですね、うん、まあ、ひょっとしたらここでね、あのかかってたやつがまた、はい、あのこの、マテリアルで見れるかもしれませんけれども、はい、まずはドラゴン映画祭でね、はい、もう一回見てほしいなという感じではありますよね、はい、はい、そんなね、ものを見てほしいなと思うし、うん、私たちも楽しみたいので、見れないかな、ね、見れへんかな、まあ、なんとかね、見れるようにね、やりたいんですけど、あのもしよかったら、あの当日スタッフで手伝いに来るよっていう人だったら、あの、はい、来ていただけると、はい、あのスタッフパスで中入れますよ。それで、ね、はい、ドラゴン映画祭、あの、はい、監督さん、関係者も来られて、そうなんです、お話もできたりするので、それもまた魅力ですよね。はい、はい、あの割と身近にできますし、で2階がね、あのネパール料理のお店で、はい、カトマンドズカフェっていうとこなんですけど、うん、もうここ多分たまり場になる、うん、おそらくたまり場になると思いますので、ぜひその辺でね、あの関係者捕まえていろいろね、うん、質問していただいてもいいんじゃないかなと思うんですけど、はい、はい、楽しみですよね、うん、あのドラゴン映画祭っていうのはやっぱね、制作者とそれから見てるその観客の皆さんが、まあ、近い関係の中でいろんなお話をして、また制作者はそこからいろんなことをね学んでいくというか、あの新しい発想を見つけていくみたいなことも実はドラゴン映画祭というのは狙ってますので、はい、ぜひぜひ、直接お話ししていただいたら面白いんじゃないかなというふうに思いますね、はい、はい、ドラゴン映画祭2023で検索してもらったらサイトが出ますので、はい、そちらの方も確認してみてください。公式サイトがね、ものすごくちゃんと作られてますから、あのあれ見てもらったら迷わんよ、迷わん、うん、だから作品の上映時間もそのスケジュールとしても見れるし、作品を見てもらったらこの作品は何日の何時からやってるんだなってわかりますので、はい、ぜひサイトをチェックしていただき、はい、はい、いろいろと確認していっていただけたらいいんじゃないかなというふうに思っております、はい、はい、ということで今日のグッドボーイでした、はい、ということでエンディングでございます、はい、もうついに11月入りました、はい、はい、もうあとだから、何日、3週間で、ドラゴン映画祭です、そう、はい、あと3週間後でございます、はい、なんとあの当日が土曜日なんで、あの土曜日ということは当日もこの配信があるとね、あ、そうだね25日も配信してるんですけどね、何を配信してるのか楽しみですよ、しょうがないですけど、まだ全く自分でも分かっておりません、聞いてください、はい、多分やってますね、今やってますから何してんすかみたいな、見てる場合じゃないですよ、そうそうそう、行きましょうみたいな、そうそうそう、もう10時45分ってことはもう何始まってるでみたいな
そんなことは言ってると思います、はいはい。ぜひ、ドラゴン映画祭、チケットをサイトでも売ってますし、はい、購入していただいて、前売りで買っていただいたら500円安くなります。はい、はい、ぜひお越しいただきたいと思います。はい、ということで今日はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。はい、また来週。来週でもいいです。一番